Salut à tous, bonjour, bonsoir et bienvenue pour la suite de Naruto Shippuden. Donc, on était arrivé où on vous avait montré le combat avec Madara, Hashirama, un truc dans ce genre-là, quoi. Et on a eu aussi la voix du Ying qui est la voix donc de Sasuke. Et donc ici maintenant on va partir sur la voix du Yang qui est donc la voix bien évidemment de Naruto. Donc on va suivre un peu l'histoire, on va voir comment cela se déroule, comment les choses évoluent. Sur ce, je vous souhaite une très bonne vidéo et on se retrouve juste à la fin. Hinokuni wa Konoha Gakure no Sato. Soko ni 里の長、他家になることを夢見る少年、渦巻なるとの姿があった。かつて里を襲った美獣九尾の妖狐をその身に宿すも、己にそなわる強き意志を持って成長の道をした走る。しかし人界は混迷を迎えていた。 暁を名乗る組織が九尾を含む九体の美獣を回収せんがため人界に対し宣戦を布告。大戦の炎が放たれた。ひとたび放たれし炎はとどまることなく燃え盛る。されど渦巻きナルトはただまっすぐ 新しき絆と共に先駆けを見据え叫びたける。叫びは広がり、まるで呼応するようにあまたの仲間たちは大地を蹴った。ナルト、戦い続ける彼がために。 この世界にもはや意味はない。ここで外道魔像だと、まさか休め始めるつもりか。ここからは狂乱の時間だ。天地避ける方向は終わりを告げる号砲となりて、忍界をかけた戦いはまさに 最終局面を迎えんとしていた。ここより極限を超えた死闘が始まる。世界にはもはや希望も未来も名のある英雄もいらないのだよ。現実は終わり、 あるのはただ無限に続くたった一つの終わりなき夢。俺には父ちゃんがいた、母ちゃんがいた、エロ仙人がいた。ガキは英雄に憧れるもんだ。だから俺は迷わねえで突っ走れる。俺はどの先代も超える火影になる。それが俺の夢だ、バカ野郎。 絶対その面ひっぺがしてやる。そんであの世界のをぶっ潰す。それで終わりだ。そううまくいくかな。待ってよ、すぐに無限の夢へ連れて行ってやる。俺たちは眠くなったら眠る。そんで好きなだけ夢を見る。てめえの手借りて眠るなんて真っ平ごめんなんだよ。やはり強いな。 かかし、どうする。ずっと引っかかっているのか。引っかかっていたこと。まだ家庭の息は出ないが、奴の術と俺の神は同じものかもしれない。なんだと。もし家庭の通り二つが同じ術なら、それを作り出す目も同じ。そうすれば術で生じる時空間も同じということ。王様、車。 それを手を倒して、この戦争を終わらせる。美獣惑星螺旋手裏剣。うらー。
くぜ。よし。カムイ。もらったってばよ。なんだ、影分身か。うわ。限界のようだな、カカシ。まだだ。ビジュードマン。少し遅い。無駄なことを。バカな。もう逃げらんねえぞ。そうか。さっきの影分身は俺の攻撃じゃなく、奴のカムイで消したのか。カカシめ、俺との空間がつながっていることに気づいて。てめえは誰だ。お前は。本当にオビトなのか。生きていたならなぜ今まで。俺が生きていたかどうかなんてのはどうでもいいことだ。しかしそうだな、なぜかとあえて問うなら、お前がリンを見殺しにしたからだろうな。俺はこっちは楽しそうだな、オビト。奴は内葉マダラだ。随分と遅かったな。久方ぶりの運動だったのでな。鳴らすまで少々時間がかかった。ま、それも終わったがな。てめえはばあちゃんたちと戦っていたはずだ。それなのになんで。聞こえなかったのか。それも終わったと言っただろう。まさか。てめえ。そいつは返す。あんたのものだ。死んでたやつが引っかき回す。九尾と八尾は俺が取る。お前は他の二人を相手しろ。させねえ。ここでぶっ潰す。果たしてその威勢、本物か見せてもらおうか。無限つくよみこそ人類全員を幸せにする唯一の方法。貴様一人の犠牲で済むのなら悪い話ではないはずだ。お前は英雄なんだろう。うるせえ。お前の口車には乗らねえ。マダラは超強い。少しの気も抜くんじゃねえぞ、ナルト。分かってる。なるほど。今のお前は五影すら超える力を持っているようだな。だが柱間に比べれば脆弱そのもの。俺を相手にするにはまだ足りん。この感じ、奴に近いものを感じる。だがそれでも俺には届かない。お前は柱間ではないからな。わけわかんねえこと言ってんじゃねえ。相手に手加減はしねえ。ビジュー惑星螺旋手裏剣。うらあ。
やはりただの人中力ではないか。カカシ、動きが鈍いぞ。なぜだ、なぜマダラのようなやつと。もう口を閉じたらどうだ、口先だけのクズは。リンが関係しているのか。俺はお前との約束を守れなかった。そう、俺はクズだ。だがお前は木の葉の英雄だ。お前までそうなる必要はないだろう。これが現実だ。託した側も託された側も、この世界で生きながらえた忍びは皆クズになる。俺たちがいい例だ、カカシ。この世界のクズを生む輪からは皆逃れることはできない。だから俺はこの世界を作り変える。おめえら、ナルト、影分身か。おめえらムカつきすぎて文句が思いつかねえ。だから代わりに俺のことを一つ教えとく。俺はクズじゃねえ。この先クズにもならねえ。俺はさせねえ。俺の仲間は絶対殺させやしねえ。俺の仲間は絶対に殺させやしないよ。すまん、ナルト。オビトの言葉をお前に教えた俺が、また。ブレるところだった。オビト、かつてのお前の意志は、今でも、俺の隣にいる。今の俺にできることは、今のナルトを守ることだ。行くぞ、ガイ、ナルト。俺たちでオビトを倒す。先のために。おっ！おう！先のためにか。随分なことだ。オビト、お前が人にとってのガイになるのなら、俺たちはそれを排除するだけだ。やってみろ。ナルト、向こうの方は大丈夫なのか。マダラは強い。でもなんとか B のおっちゃんと二人で止めてる。ならさっさとオビトを倒して向こうの火星に行かなきゃな。随分とシャリンガンを使いこなせるようになったな、カカシ。だが所詮借り物の命、メッキが剥がれるのも時間の問題だ。分かっているさ。この戦いが終わるまで持ってくれればそれでいい。カムイ！今度ははっきり分かんぜ。てめえの苦しがる顔がよ。カムイ！ナルトを守ることが未来につながる。それなら大輝！このまま追い詰める。ああ、あれは復活する前にチリジリに吹き飛ばす。あ、撃て。よっしゃ、終わったのか。
終わったよ。この世界がな。うわっ！なんだ？あれは。もしかして。ああ、あれが。ジュビだ。あいつがジュービー。クソ、魔像の悪いチャクラは消えたはずなのに。俺にそんな感情も概念もねえよ。あれはな、世界を循環している自然エネルギーそのものだ。ジュービー復活までに奴らを捕らえるつもりだったんだが、意外にやるな。おい、追っ始める気だぜ。ナルト、カカシとガイってやつを渡せ。はっ。いいか、まずは距離を取ってあれの出方を見ろ。その出方に合わせて攻撃をかわし、できるだけ大きめの攻撃を食らわす。行くぞ。奴はまだ目覚めたばかりで本調子じゃねえはずだ。今この時が最初で最後のチャンスだと思え。時間はそう長くはねえ。分かってる。さっさと決めんぜ、クラマ。ここで俺たちを止めようが無意味。この世界でもがいても勝ちはない。この世界に希望などどこにもないと申し入れ。Yeah!
も所詮無力な忍びだ。お前も、いや、誰でもいずれ俺のようになる。俺はおめえのようにはならねえ。俺がなりてえのは木陰だ。しぶとい奴らだ。十尾の力は温存したかったが、やむを得ない。よせナルト、この状況で影分身は意味がない。所詮は烏合の衆。これでもう烏合の衆じゃねえ。今ここにあるのは忍び連合軍の術だ。てめえらはこの術でぶっ倒す。この世界は終わらせねえ。本部より連合軍に通達。おのおの、ここが勝負の時だ。事前に伝えた作戦を遂行し、十尾を追い込め。行くってばよ、みんな。今こそお前の言う忍び連合軍の術だってばよ。これで終わりなどと勘違いしているわけではあるまいな。
なのよ、あれ。さて、奴らに教えてやろう。絶望を。なんだ。あんな距離まで。ロビト。あの方向はここか。連合の頭を狙うか、まるでお前が考えそうな策だな。で、今からでは逃げ切れない。どうする？やるべきことを最後までやるだけだ。命、戦場のみんなとつなげてくれ。みんな聞いてくれ。これで連合の頭は潰した。まあ基本だな。で、次はどうする？続きだ。奴らに絶望を教える。丁寧にな。木遁刺し木の術。なんて数だ。どうすりゃいいんだよ。日向様はお前のためなら死ぬ。だからお前の命は一つじゃない。どうやら俺の命もその一つに入っていたようだ。なんでお前がこんなことで、どうして俺にそこまで。お前に天才だと言われたからだ。ネジ、ネジ兄さん。おい、ネジ、しっかりしろ。おい、ネジ。おい、嘘だろ。仲間は殺させないんじゃなかったのか。これからこれが続く。お前の軽い言葉も理念も全て偽りになる。ナルト、この現実に何がある？現実にいる必要がどこにある？いい加減、こっちへ来い。ネジ兄さんが言った、ナルト君の命は一つじゃないって意味。
仲間は絶対殺させない。その言葉も信念も偽りじゃない。それを胸にちゃんとやってのけたの。ネジ兄さんはナルト君だけじゃない。皆がそうやってその言葉、思いと同じものを胸にお互いに命をつなぎ合ってる。だから仲間なの。その言葉と思いをみんなが諦め捨ててしまったら、ネジ兄さんがしたことも無駄になる。それこそ本当に仲間を殺すことになる。だから私と一緒に立とう、ナルト君。まっすぐ自分の言葉は曲げない。私もそれが人道だから。そうだったな、父ちゃんと母ちゃんだけじゃねえ。俺の命は一つじゃねえ。ひなた、ありがとう。お前が俺の横にいてくれたおかげだ。もういい。見ててくれ。行くぞ、ひなた。あれは九尾チャクラ。ほう、ナルトのガキめ、キュービチャクラを渡すことができるのか。今さらそのようなことをやったところで。影分身の術。貴様は仲間の死から何も学ばない。幼稚な忍びに過ぎない。確かにネジは死んだ。けど、ネジは俺たちの中でつながり、生きている。いいことを教えてやる。そのつながりが今の俺を作ったのだ。それは、強い呪いであることを知っておけ。行くぞ。お前と違って俺は繋がってたもんを切りたかねえし、切られたくもねえんだよ。やはり貴様は幼稚だ。仲間の死の痛みを繋がりとのたまうなら、仲間を守る必要もないはず。そういうこと言ってんじゃねえんだよ、ヘレクツバカ。仲間とのことならどんだけ痛くても我慢するっつってんだ。それを捨てたくねえって言ってんだ。わがままかもしんねえけど、ここに仲間がいねえのが一番痛えんだよ、俺は。以上。で、それが何だというのだ。何？こうして俺たちを引きずり落としたことは褒めてやろう。よくやった。結局は何も変わらない。むしろ厄介なものになったかもしれんぞ。唯一つながっていた俺と十尾を切るからだ。抑えが効かんぞ。十尾を今度こそ消す。狙ってたようだな。それは俺も同じだ。だぞ、こっちを頼む。
古賀先生。さあこれからだぞ、楽しいのは。Voilà, voilà, on a fini ici pour la deuxième partie de Naruto, donc la voix du Yang, si mes souvenirs sont bons, Sasuke c'était le Yin, Yang, Yin, Yang, ouais c'est bien ça, c'est la voix du Yang. J'espère que la vidéo vous aura plu. Sur ce, je vous souhaite une très bonne journée, une très bonne soirée, et je vous dis à plus dans le bus.